なんだ、あんたたちかい。獲物だと思ったのにさ。や。やじゃねえよ、まったくよ。おめえらのせいでこっちは残飯あさりの生活に逆戻りだ。もういいって。ハイエナはハイエナらしく生きるわ。シンバはどうしてる？シンバの名前を聞くと笑っちまうぜ。ねえ、もう一回。シンバ。もう一回。シンバ。シンバ。いい加減にしろよ。自分たちで確かめてきなさいよ。シンバの腰抜けぶりをさ。プライドランドの連中もスカーの方がマシだったと思ってるんじゃねえか。何かあったのかな。うん、会いに行こう。シンバに知らせなくちゃね。上にいるのかな。やあ、みんな大丈夫？じゃないみたいだね。なあ、シンバ、俺たちと一緒にスカーの幻を倒そうぜ。プライドランドのみんなも心配してるみたいだし、バシッとシンバの実力を見せてやるんだ。君たちには関係ないだろう。ごめん。いいけど。こんな時、父さんならどうしたんだろう。それじゃダメだと思うな。お父さんじゃなくて、シンバならどうするか考えなくちゃいけないんだよ。僕ならどうするのか。うん、そうそう。そうそう。親父さんは立派だったけど、もう過去の王様だろ。過去は取り戻せないんだから、今も悪くはないなってことをみんなに見せてやるしかないんじゃないのか。ハクナマタタ、今を楽しく生きなくちゃ。ハクナマタタ、今を楽しめるように。父さんならどうしたかじゃなくて、僕がどうするか。その通り。やっと分かってくれたのね、シンバ。ガヤ、みんなシンバをよろしくね。危ないことはソラたちの役目な。生まれてくる子供のためにも頑張ってね、シンバ。えっえっ、お前は関係ないだろ。まずラフィキにいろいろ聞いてみるよ。
幻のことも何か知ってると思うんだ。私のことはほっといてくれよ。スカーの幻のことを何か知らないか。スカーの幻？セミ知ってるな。
よっ、捕まっちまった。大変だわスカーの幻のことを教えろ。残念、何も知らないで。いや、知ってるわよ。あれは弱い奴の近くに現れるって話。黙れ出た出た弱い奴がいるんだ。なんとか言ってやれよシンバ。王になった気分はどうだ。お前はさぞかし立派な王になったろうな。なんと言っても偉大な王、ムファサの息子だ。どこ行くんだよシンバ。はまた逃げる気だな、シンバ。ラフィキが言った通りだね。シンバが弱いままってこと？うん、でもどうしたらいいんだろう。やっぱりもっとシンバと話さなくちゃ。プライドランドへ戻ろう。おや、父さんにも見捨てられたのか。シンバ。やっぱり僕は父さんのようにはなれない。シンバ、それは違うって話をしたじゃないか。シンバはシンバでいいんだって。みんなはシンバが王様としてどうするかを見たいだけなんだぞ。それなのにシンバがはっきりしないから先代の王様は良かったなんて言い出すんだ。分かってるよ。もうだったら何とかしろよ。放っておいてよ。そっか。そうか。うん、シンバにやる気がないなら仕方ないもんな。グーフィー早く。弱い王の周りからは仲間も去っていく。おしわしよシンバ。幻に怖気づいてるシンバ。やーい弱虫シンバ、
うるさい！どうする気だ？あ！やったじゃないか！幻が消えたぞ！さすがシンバさん！よかったね！君たちが励ましてくれて、一緒に戦ってくれるなんて、僕は恵まれているよね。父さんは一人で戦うしかなかったのに。また比べてる。違うんだ。父さんは一人だったのに、僕には仲間がいる。ソラ、ドナルド、グーフィ、ナラ、プンバ、ティモン、ラフィキ、プライドランドの仲間たち。僕は父さんより恵まれている。僕は仲間と一緒に僕の王国を作ればいいんだ。頭で分かってるだけじゃないの？すぐに分かるさ、シンバー！大変だ、スカーの幻がそれはもうたくさんプライドランドに来てる。みんなは逃げたけど、ナラはお前を待つって頑張ってる。我が子を見送るってこんな気分かね。何言ってるんだ、一緒に来てくれよ。お待たせ。シンバは？待たせたね、ナラ。消えろ。やったな、シンバ。手伝ってくれるかい？もちろんですとも、王様。